アクションチャンネルです。今日はこの36センチ水槽、M 水槽を使って、グッピー、綺麗のグッピー来たので、そのグッピーを入れるために立ち上げたいと思います。当店の、まあ、基本的な底面フィルターのやり方です。まあ、基本的には大磯とソイルと両方、はやるんですけど、今回はあの魚の、まあ、発色的な感じと立ち上げ早めにやりたいのでソイルを使っていこうと思います。まずは底面フィルターですけど、まあ、このスノコのようなものにパイプがついてて、ここでエアーリフトで水の浄化をどかをやるっていうものになります。これは30センチ用のものを1個使います。場所はどこでもお好みで、今回はソイルを使うということなので、ソイルグッピーにソイルを使うと pH がちょっと下がるので、ミネラルと pH 上低下を、制御するためにサンゴ石を入れます。スクラッチナソイルのブラウンを今回使います。ブラウンは色合いが好きなので、こんな感じで、よし、ここにエアを挿してエアリフトさせるだけで完成です。はい、水を入れてきました。水を入れて5分程度ですかね、エアポンプにつないでエアを出しております。入れて間もなくでこの程度の透明度ならばまずまずっていう感じでしょうか。これが 2,3 時間後にはもっと透明になると思うし、明日にはもうピッカピカの透明になると思います。で、このままエアレーションをして、この水道水の中にはすごい二酸化炭素が入ってますので、これから今水道を注いだ瞬間がpH 7.2 で、これからどんどん上昇して pH 8前後ぐらいまで上がりますので、それから魚を水合わせと水温合わせをやって入れていきたいと思います。あまり強いエアだと困るときはこの向きを壁に当ててワンクッションすると魚のヒレを傷めずに飼育できると思います。はい、やっとグッピー生態の方の紹介になります。こちらです。濃いブルーと白の柄が人気のモスコパンダのペアとなります。国産です。はい、一見地味ですけどグッピーの、まあ、マニアの中では人気のモスコパンダになります。水草水槽でも結構生える感じで人気があります。で、オスの特徴が尾びれが小さいのでとても可愛いグッピーとなります。はい、ただ今水温合わせが終わり、まあ、水合わせを行っております。元気は良さそうですね。繁殖も比較的メス個体がでかいので
繁殖もね、比較的行いやすいです。で、黒系青系のこう魚はあんまり真っ黒いところに入れるとちょっと見にくいので、ちょっと明るめのこのソイルを選んだのがいいと思います。ではもうちょっと水合わせを行って水槽に入れたいと思います。ただいま3回目の水合わせをして、もうこれ今袋がもうパンパンに水がなりました。これであと15分ぐらい、では水槽に放とうと思います。元気はいいですね。めちゃめちゃ泳いでます。はい、水ごと入れます。はい、よしよし、そうっとね、トイレを濁らせないようにするのがポイントです。はい、無事に2匹のグッピーを入れてみました。まだね、入ってここはどこかなっていう感じで興奮はしております。で、まあ、一晩するとここが新しい場所かと落ち着くと思います。この時に決して餌はあげないようにしましょう。興奮状態に餌をあげてもなかなか消化しなかったり、エネルギー使っちゃったりするので、一晩はまず様子を見ましょう。1ヶ月後には家族が増えるといいですね。ではこれからもアクアリウム関係の動画を出していきますので、チャンネル登録よろしくお願いします。参考になればグッドボタンもよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。